察だ。まあ、妻で来ましたけどね。まあ、ついた、近鉄の席は定期で意外と、そうですもんね。あ、こんなとこ買うのあったっけ？近鉄ショップ乗ってるらしいです。しようかなと思ったけど、まあ普通に通の駅前で食うとか探すのもありか。とか別にもう吉野家でいい気がする。酢といえば吉野家なイメージも強いですからね。さあ今日は。1つの電車も止まってるけど。せっかくなら通でなんか飯食って帰るか。まさかまで行こうかなと思ったけど。結局乗り返しないといけないし、まあ面倒くさいからね。よし。どうしようかな。あ、ちなみにこっちにね、近鉄の改札ありますけど、そのまんま JR の改札でも、よいしょ、これ直接出ることもできるんだ。よいしょ、便利ね。じゃあ帰ってくか。結局吉野家で腐ってましたけどね。はあ、その駅前は何回も来たりとか、先週も、来てましたもんね。結局夜ですけど、まあ、どうしようかなこっからと思ったんやけど、結局川端に行こうと思うと5時2分まで電車がねえのか。1時間以上あるの。1時間14分、さすがにちょっと長いな。どうしようなと。どうしたもんかなってところなんやけど、さあどうしようかな。まさか行くような形しかもねえもんな。キアとまさかまで410円か。なるほどな。よし、これは南の空気だけど、島とか、どっちかと行ったらいいだろうな。ヨーモーク南って言ったら、あれか、高手屋の上か。ここで、バスはないともあって、なんか高速バスとかもありますもんね。カキの店とかもいろいろあるみたいですけどね。なるほどな。へえ。三重会館とかあっちの方に行くやつやと、これはどこ？中南行くやつやろ。そっちは何？豊川か。ああ。まあ、いろんな方面に行くやつがあるな。で、駅前はとてもあるけど、もうすぐにね、なくなって、だだっ広い土地が広がってるけど、この辺りの特徴ですよね。これは、三重大学とかあっちの方行くんか。北側の方に行くんだな。なるほどな。横の見どころもねえんだよな、ここから先。こっちもそんな、東西橋とか、あっちの方まで歩いてみる？それぐらいしかすることねえよな。さあ、裏側の方に抜けてきましたけどね。そういや、どうしようかな。時間もあるし、どうしようかなと思ったけど、そういや、一つ先週やり残したのがありましたよね。東新田まで歩く駅間散歩、
それは断念してましたので、まあ、時間的にも確かにちょうどやれる時間あるっちゃあるのかってことなんでね、歩くか、松伏の方に行こうかなと思ったけど、まあ、あっちの方行ったらまた戻ってこないといけませんしね、とかって考えたら、この辺りだと600円か。やっぱちょっと離れて安いな、普通は。で、どっち方面行きゃいいんや。こんな声とかあんねん。ローソンあって、何？市長選もあんのか。そっか。おい、ゲストパス。へえ。結構人通り多いな。で、タクマリビングはこのとこにあるね。基本的には沿線にずっと沿って歩いていく感じで着くのかな。綺麗のかな。23号に出会んでもいいみたいなんでね。よし、あれでもそこ通り抜けできないな。地図を見よう。迷わず地図見てきますよ。もうナビ買ってもいいやね。 Google ナビ別に細いところやったって歩きなんだし。はい、出た。東に進む、こっち、こっちでいいのか。ん、じゃないな、こっち、ん、どっち、ん、津駅で、あ、分かりにくいなこれ。あ、じゃなくてこっちでは行けん、こっちか。へぇ、ここまっすぐ突っ切る、あ、そこか。わかりにくい、初動がわかりにくい。また詰まった方のがいいの。あ、ここ突っ切るのね。こんなの歩きしか無理じゃん。いやー、歩きならまあいけるな、確かに。うん、なんかだか、またなんか難易度高いこと。あ、地図を録画したればいいんか。これで見える？見えるのか。よし。音合わせしとけばね。これまっすぐ、ただの住宅街じゃん。え、あ、相変わらず行き出し通行禁止なとこから言うし。あ、まあでも一応歩行モードにしてるからか。車モードだったらさすがに今のルートは言わないだろうな。え、大丈夫だろうな。まあまあまあ歩きですからね。ただの普通の住宅街なんだな、この辺り。でも、まあ、順調に。33分、16時40分に作ってなくて、17時2分 ?12 分とかだから、余裕あるな、ちょうどいい。よし。
電車ようになっとるな、そか近鉄やもんな、このあたりか。あ、でもそれ JR の踏切の方か。近鉄はこのあたり高架でまた歩きますもんね。でもまあ順調に来てるな、あってみたいね。140メートル先だから今あの金庫観光になってるところか。あれ近鉄か。あれ近鉄なんだ。あ、そうか、高架をで JR またいでこっち側に来るからな。なるほどな。一応順調に来てるみたい。合わせをしてあるのであれですね。ノーカットで行きたいところだけど、まあいいか。ノーカットの、お、いや、なるほど。なるんだね、こういうのは。これはナビないと来ないね。うん。なるほど。これ近鉄名古屋線か。なるほどな。で、くるっと折れ曲がって。よいしょ、車両の幅が太いですからね、近鉄やから。で、こっち、こっちか。はいはいはい、よいしょ。